はい、皆さんおはようございます。今日は、マムシグサ、ねえ、皆さんよく見えないと思うんだけどどうしたらいいかな、これ、どうやったら火に当たるんだ。あ、火に当たらねえな。どうすればいいんだ。ここ、あれこうか。ああ、これこれでいいのか。ああ、火当たってたね。マムシグサ。ねえ、こんなもんかな。ちょっと日陰だな。まあいいか。ねえ、よく見えねえな、これ。日当たらなきゃダメだな。どうすればいいんだ。ここら辺か。ここで日当たるか。マムシグサ。ね、もうちょっといい名前つければいいんだけどね。これはね、この茎の模様がね、これマムシの肌に似てるらしいんですよ。これでね、なんかマムシグサってつけたらしいんだけどね。ね、もうちょっとなんかいい名前ないのかな、これな。非常にあのね、この変わった形というかね、これ傘かぶって、これ何なんだろうね、これ。なんで傘あるんでしょうかね。虫を逃がさないようにしてんのかな。食虫化じゃないよな、これ。どうすればいいんだ。ちょっと暗いな。あ、このぐらいか。このぐらいで日当たるかな。ね、こういう変わった中にマッチの棒みたいなね、ぼっこがあるんですけど、ちょっと広げてみますかね。よいしょ。そっくり返しました。どうでしょうか。虫が入ってるってわけじゃないと思うんだけどね。ね、中に深いぼっこがあるみたいですけどね。一応かわいそうだからね、元に戻しておきましょう、これね。勝手なことするなって言われるから。なんちゅうことするんだってね。まあタコもね、頭の皮をひっくり返すと死んでしまうんですよ、本当にね。漁船の漁港のね、ちっちゃい子供たちが、私が漁港でタコを釣り上げた時にね、いとも簡単にタコの頭をひっくり返してね、足にょろにょろとね、こう気持ち悪かったんだけど、くたっといきましたね。これもなんかよく取れないな、しかしな。まあいいかな、こんなもんかな。今日はマムシグサというね、ちょっと変わった形の花を捉えておりました。今日はこんなもんかな。またお会いしましょう。さよなら。